はい、皆さんこんばんは。それではダイングライト2ですね、続きやっていきましょう。あれからですね、マップをある程度探索してですね、いろいろ強化してきました。ではラワンの待つフィッシュアイに向かいたいと思います。はい、グライダーもね、2段階ぐらいレベル上げアップしたのでかなり強くなってます。さあ、ではフィッシュアイズに着きました。中に入っていきましょう。入り口こっちか。ほっ、にぎやかですね。ラワン、ラワンいるか。ラワン、あたりを探すか。待ち合わせしたんですが、本人はいないようなので、いろいろ話を聞いてみましょう。どこにいる？ラワンを見たか。もちろん、いつも会ってるわ。あ、待って、今日のことよね。ごめんなさい、興奮してつい。うん、何も知らないようですね。こっちから行こうか。失礼、ラワンを見なかったか。取り込み中だよ、わかんねえのか。なんで怒ってんの？この間の人だよね。はい、さっきも言いましたが、誰がつけたかはわかりません。他の地域がいつ復旧するかも不明です。もうしばらくご辛抱を。全力を挙げて調査しています。友人を探してる。ラワン、こんな状況だったのにそんなことしてる場合じゃねえだろ。ともかくあいつならどっか出かけてると思うが、バーで聞いてみな。だから聞いてるのに、みんな怖い。聞いてみましょう、バーテンに。なあ、ラワンを探してる、知らないか。さっきまでここに。バー、心臓止まらなかった？よかった。こいつか、噂のガジョだな。ダニアだ、話にはよく聞いてる。ガジョ、逆にそっちは何にも聞いていないな。じゃなくて、本当？いい話、悪い話。ダナヒディオ、ガジョ、マディカブ、カイロブゼ、ルビーノ、トゥトゥ、サバチャラ、ベストワ、トゥカワワ、トゥティクノクフ、バクラーノ、メラクハバ、トゥトゥ、クチャバーバー、ブレッドダラボスニア、ダニオ、ズーゾイガールダン、グピクラティニエ、ナバチョベスカ、ヨブサ、アワサイテロ、ベサソビダ、ヒバストボン、ザズロスネスキンスイノ、ゼルバリシマ、フロズミエヒ、ゲームオーバー。ゲームオーバーしか分かんなかった。何の話だ。釘刺されちゃいましたね。友は俺の友だ。ダニアは他の変電所も再起動させないといけない、そう言ってるのよ。いただこう。何これ、味噌汁？発電所は動いてるが、ケーブルがダメだろう。15年も経ってるんだ。アトロフィマスキュラーリ、ニスチュアリテ。使わなければ衰える。さあ、フランクの部屋はあっちよ。ワルツが電源を入れたわけを探ってみないと。じゃあな、ガジョ、背後に気をつけろよ。いちいち怖い人ですね。ガジョガジョ言って、ガジョじゃねえっての。行くか。フランクのことだけど、この人たち見て。他の場所なら荒くれ者になってるだろうけど、ここでは違う。みんなおとなしくして落ち着いてる。フランクのおかげ。元ナイトランナーだから尊敬されてるの。みんな彼に借りがある。私だってそう。フランクがいなければ今の私はない。どうなってた？ダークゾーンでバイターになるか、どこかのネグラでハイになってるかね。まあそれだけフランクは頼れる。あんたも彼なら信頼していい。それだけいいリーダーってことですよね。これから会うフランクさんは。俺は騙されんぞ、ラビー君。フランク、
やつら殺戮者だ。一人ずつウサギみたい。フランク、フランク、私をしっかりして。お前ここで何してる。邪魔する気か。今話を。ラビクはもうとっくに死んでる。しっかりして。あんたに客だよ。誰だ。イギリスの女王様か。お上品にしておこうか。エイデンよ、 GRE キーを持ってる。ワルツがそれで電力を復旧させた。使える GRE キー。バカ言え。見せてあげて。これをどこで。おっと、ワルツの部下からだ。お前もワルツの部下か。ねえ落ち着いてフランク。エイデンは味方よ。これが奴らの病院での悪事の証拠につながるかも。なぜワルツがお前の子供時代をめちゃくちゃにしたかまだ調べてんのか。よし教えてやる。いいか。やつがとんでもない狂人だからだ。イカれちまってんだよ。それがお前が生涯かけて追い求めてる真実だろう。満足か。エイデンだったな。ラワンを連れて俺の前から消えろ。付き合ってられるかってんだ。あのクソ野郎がテレビ局に現れさえすれば。ラビク、お前が正しかった。裏切り者め。あいつ抜きじゃパチンコで戦車に挑むガキも同然だった。すごい信頼されてね、かつてはすごかった元ライトランナーのフランクですけど、今はもう見る影もない飲んだくれ親父ですね。過去に何かトラウマ級の何かがあったんでしょう。出来事がね。まだ話は終わってない。ここには探してる人の情報が入ってる。読み取る方法を知りたい。それはキーだ、日記じゃない。扉を開け電力を作動させられる。だが単体じゃ使えない。鍵には刺す場所がいる。わかるだろ。俺がお前にその場所を漏らしちまう前に出て行ってくれ。頭痛がしてくる。ラビク、クソ野郎、どうしてこの任務のために戻ってきた。何一つうまくいかねえ。大勢のいい奴らが。フランク、はあ、頼れるのはあんただけだと。ラワンが。ラワンは考えずに喋る癖がある。いいか、ほとんどデタラメだ。あいつは俺が通りで拾ったただのジャンキーだよ。信じられないなら直接聞け。全部話してくれるだろう。だからあの会に行ってたらどうなったと思う。絶対悲惨なことになったはずだ。この塔はまだ制圧してないし、できないってことくらいわかるだろう。俺たちみんなが死ぬならそれはそれでいいさ。お前も静かになることだしな。こちらと喋りながらね、過去の幻影と喋ってますね。フランク、こうやって無視されるためにはるばる来たわけじゃない。わざわざこの年寄りと話しに来たったのか。バカバカしい。おめでたいやつだ。お前は俺以上に終わってるよ。さっさと出てけ。見たか、ラビク、あいつはお前と同じくらい俺をイラつかせる。黙れ、喋っていいなんて言ってないぞ。クソ、ラビク、裏切りを正当化するのはよせ。事実を否定するな。フランク、フランク、しっかりしろ。帰れ、クソガキ。帰るついでにラワンを連れて行け。話は終わりだ。こりゃダメですね。ラワン、もうダメだ、行こう。このキーでワルツは何年かぶりに電力を復旧させた。けど奴が親切心で動くわけない。それでも気にならない？フランク、よく考えて。あんたは伝説、ナイトランナーの名指揮官だった。それすら忘れたっていうの？そのフランクは死んだ。他の連中と一緒にテレビ局でな。一体なぜワルツは電源を入れたりしたの？知るか、見当もつかん。 GRE のデータベースを探してるならアクセス端末が必要だ。端末はどこにあるか俺は知らん。分かるやつもとっくにあの世だろうな。
だが幸いなことにもうじき俺たちも仲間入りだろうぞ。乾杯。さあさっさとここから出て行け。この酔っ払い。聞こえた？クソ、何か起きてる。調べて、援護するから。なんだと？まさかそんな。助けてくれ。ビースキーパーは何やってんだ。全部隊に次ぐ。セントラルループにレネゲイド。繰り返す。センターにレネゲイド。フィッシュアイが取り囲まれた。誰か聞こえてる？どうぞ。出ておいで、ネズミさん。出ておいで。出てこなきゃその掘ったて小屋に火つけてやるぞ。さあ、なんていうことでしょう。なぜかレネゲイドたちですね、に襲撃を受けております。さあ、ではここで戦闘になるわけですが、先ほど言いましたが、しばらくですねレベルアップをしておきました。現在はですね、体力レベル11、スタミナがレベル12、前回の倍以上になってるかな。免疫力も10分42秒でございます。その他ですね、いくつか能力も解放しておりますね。例えば突進とかタックルとか覚えてるかな。はい、まあそれはいいか。あとですね、風車ですね、前回でもありました。全方位攻撃です、も吹いてますし、服装もだいぶ変わっております。で、あべ、味方いるな、これやめとこうか。で、弓矢なんかも、以前にはなかったものが持ってますので、かなり強いです。ほら見てくれ、この弓強いでしょ。あ、これ味方か。うぇー、タックル。大砲で狙われている。大砲で攻撃してきてるみたいですね。やば。ということで、あの大砲をなんとかしなきゃなりませんね。やばい。ほっ。よいしょよいしょ。アップ。あと1分40秒。急げ急げ。そこだけ。火を消す。あつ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 。オッケー。危なかった。エイデン、下の階にレネゲイドがいる。忙しいな。急降下。この下か。ちょっと待って、高いな。お前、時間を潰させるな。ほい。うお、いけ。ふやほっ。何？なんとかして、早く。ほっ、逃げるな、こいつ。次は西ですね。高いな。大砲はあれか。ほっ。くそ、今度は南に大砲。ベジュアイを吹き飛ばす気よ。よいしょ。これでいい。あ、違うですね、今度は。行け、上昇気流からの加速。はい、クーちゃん飛ばして。OK。 痛い。
よし、三つ目完了。ふう、ビッシュアイに入られた。フランクだ。ドアが塞がれてる。入れない。やっぱ時間がない。すぐ向かう。忙しいっすね。もう自分たちで身を守ってくれよ。どけ。行くぞ。1、2の、フランク。離して。動いたら殺すぞ。離せ。エイデン、危ない。アルツがよろしくってさ。みんな大丈夫か。負傷者を確認して衛生兵を呼べ。それから付近にまだレネゲードの連中がいないか確認するんだ。はい、司令官。おい、大丈夫か、ジャック。フランク、大丈夫。やるじゃないか。名前は？エイデンだ。お前のおかげで大勢救われたよ。よし、各自あたりを洗え。司令官、質問が。 GRE のデータベースを探してる。 GRE 設備のほとんどは壊れて何年も経つ。何のためにデータベースを？町に詳しいあんたなら GRE の場所もわかるでしょ。エイデンと私にはデータベースが必要なの。ラワン、お前の連れか。エイデン？まあそうね。初めて聞くのだ。どこから来た？あんまり、あんまりあれですよね、向こうでの出来事を知られたくないですよね。大きな町だ。俺なんて特に目立たない。今日は目立ってたぞ。最近ウォールドビレドーにルローニンが現れたって噂があったが、おいお前のことか。バレてますね。すいませんでした。ああ、俺がそのルローニンだ。壁の外から来た。なるほどな。ならウォールドビレドーも通ったろう。ああ、何が知りたい？あそこでいろいろあったんだ。指揮官を失ったり、バザールの連中に電源を切られかけたりな。探り入れてます。殺されたという噂だ。感染者やバザールの連中にな。新しい指揮官のアイトールとも連絡が取れん。何か知らないか？何も知りません。私がやったけど。残念ながら。くそ、すまない。私がいてやれれば。何があったのか調べないと。お前の言う例の設備だが、ロー注意に聞け。詳しいことはあいつが知ってる。ローの部隊はカルバート島とニュードーンパークの一帯を守ってる。だがブッチャーに襲われ無線が使えなくなった。すまんが自力で見つけてくれ。見つけたらこれを渡せ。これは？指令だ。ローの部隊への。よし、学院行くぞ。外に来て話そう。はい、とりあえずなんとか、レネゲートたちは倒すことができたんですが、こちらのね、PK の偉い人が出てきてしまいました。ちょっとね、向こうビレドーの方で PK と一波乱あったので、あんま知られたくないですよね。そんな戦い方どこで？どこって、流浪中にだ。そうするしかなかった。流浪中ね。たまに不思議に思わない？何の因果でこんな風になったのかって。こんな、その頭がおかしいっていうか、まあイカれてて強いってこと。ミアを見つければわかるかもな。次は？聞いたでしょ、ローならデータベースにアクセスできる場所がわかるかも。ほら、この指令書を届けて。なくさないでよ、ジャックに怒られるから。あんたは？一緒に行く。でもまずフランクに会ってからね。見たでしょ、ギリギリで持ちこたえてるの。うん、いろいろ話を聞いてみましょう。じゃあフランクは
信頼できるとも限らないってことか。知ったような口聞かないで。彼はナイトランナーだった。近頃は酔っ払って名前すらちゃんと言えないありさまだけど。ナイトランナーなんて昔話じゃ。歴史は繰り返すものよ、良くも悪くもね。伝説は違う。好きに言えば私は信じてるの。その時が来ればフランクは立ち上がってくれる。もしかしたら私をナイトランナーに誘ってくれるかもね。本当に信頼してるんですよね。今はもう本当どうしようもない酔っ払い味ですけど、何か恩があるのかもしれないです。でさっきの偉い人マットについて聞いてみましょう。ジャックって司令官は信用できるのか。ジャック？切れる男よ。ちょっとなる入ってるけど。え？例えば階級は少佐なのに勝手に総司令官を名乗ってるとことか。でもローの居場所や GRE ターミナルの手がかりを教えてくれたから多めに見るけど、ちょっとでもね、自分の中に役になりきってましたよね。なんかくるって振り返るときとかもね。さっきのジャックのがジャックマットですね。でこれから会いに来るローについて聞いてみましょう。ローってやつのことを知ってるのか。ロー？ええ、いやってほどね。立派な指揮官よ。でめちゃめちゃ熱い男。なんでか私と似たとこがあるって言われる。昔ジャックが部隊を送った場所がダークゾーンになってた時、みんなパニックになって脱出できるかも怪しかった。でもローは冷静だった。みんなを下がらせると棒切れで近くの樽をガンガン叩いて感染者を引きつけたの。無謀な行動に思えるでしょ。でも違う、全部計算だったの。それでみんなを我に返すっていう。ナイトランナーがまだあればフランクが間違いなくスカウトしてたね。うん、これから会いに行くローという、人はですね、ものすごい人ができてるみたいです。そうか。よし、まずはカルバート島ね。あそこに PK の拠点がある。ラワン、一応言っとく。俺はオールドビルドでアイトールと揉めた。ピースキーパーの風車を爆破して対立したんだ。もしバレたら面倒になるってこと？ごめんね。ジャックの話聞いてた？大丈夫、ここにオールドビレドとつながってるやつはいない。仮にいたとしてもその頃にはもう私たちお目当てを見つけてさよならしてる。とにかく無線を切らないで。わかった。まあバレなきゃいいよね。はい、ということで、今度はそのローというやつにですね、指令書を届けに行く。で、ローというやつは GRE のね、データベースにアクセスする方法をしてるらしいので、PK の全勝基地ですね、に向かいたいと思います。それでは今回はここまでにしましょう。お疲れ様でした。